はい、鎌倉山です。駐車場があります。行ってみたいと思います。鳥居があるね。展示柵が貼られてますね。まあ、しばらく舗装路が続く感じです。車道がしばらく続いてましたけど、ここからは登山道ですね。なるほど、だいぶ警戒されてます。通り雨かな。こういう日の散策もいいものですね。しばらく行くと、なんだろう、岩のところが出てくるの。なんだろうこれ、あ、ロープなんだね。はいはい、稜線上に出回し行った。お、見通しが効く。お、鳥居が見えるってことは山頂近くかな。なんかすごい立派な、失礼します。葉山神社ですね。恵比寿ビールが祀られてます。絵馬が、絵馬なのかな、馬は見えないけど人の姿は確認できますね。先ほどの神社から、まあ、1分ほど歩くと、よっと、山頂を340m。向こう側にも道があって、多分里に続いてるんですね。よくあるパターンです。じゃあ戻ります。山頂から戻ってくると、こう岩が割れてるんだ。こんな形で葉山神社があって、里があります。ちなみにこの神社の位置からですね、正面に見えるこう山並みがある中で高いあれが花楼山ですね。4キロっていう風に出てますね。結構ですね、こういう滑りやすいところをですね、今テストしてます。いろいろとね、試してみないと分かんないことが多いので。はい、戻ってきました。ということで終わりです。まあ、なんでしょうね、いいお山というんでしょうね。一応駐車場があって、熊中、あれ山頂ですね、多分かな。ちょっと近すぎんな、もっと向こうかもしれないです。まあ皆さんも一旦行ってみてください。